Hi there, how are you, J ベア。皆さんお久しぶりでございます。J ベアです。新年にですね、一本ぐらい、歌なり、喋りなりの動画出そうと思ってたんですけど、とんでもないことが起こっておりまして、しばらく更新できてないし、しばらくできないかもです。ちょっと今一時的に撮ってるんですけども、何があったかというとですね、まず自分自身のコロナ感染と実家が火事に遭うという、2つのことが立て続けに起こったんですよね。どういうことかちょっと説明しておきたいと思います。自分の実家はですね、四国の愛媛県にあるんですけども、そこに、母親が今一人で住んでます。で、兄弟は姉がいるんですけども、姉は、関西の方に今、住んでいます。そして、母がですね、もう、高齢なので、そろそろですね、一人で住まわせておくのも心配なので、東京に来るか、姉の方に行くか、もしくは、ずっと愛媛県に住むんであれば、何かケアが受けられる、住宅の方に、引っ越すなり、なんなり、何かしなきゃいけないなと思っていたわけです。母親とそういう話をするためにですね、実家に帰省する予定を組んでいたんですね。で、1月の6日に、松山の方に戻ったんですが、ちょうどですね、オミクロン株が、東京で流行り始めたタイミングなわけです。年末のですね、東京の状態っていうのはほとんど感染者が出ていなくて、この夏とかは例えば8月なんかは1日5000人とか、ね、そのペースで、デルタ株の患者さんが出てたんですけども、この12月っていうのはだいたい2桁、20人とかですね、一番少ない日だと1桁なんていう日もあるわけですね。で、その状態だったので、おそらくお正月に帰る分には問題ないだろうと踏んでました。ただ、何があるかわからないし、1月に入ってから、実際オミクロン株が流行り始めてしまったので、すごく用心してですね、過ごしてたんですね。アルコール消毒だとか、手を洗いとか、で、もう本当に常に外に出るときにはマスクしてましたし、かからないように最善を尽くしてたつもりだったわけです。そして6日に、愛媛県の方に帰りまして、で、実家に泊まると、ひょっとしたら無症状のままウイルスを持ってるかもしれないので、夜はホテルに泊まるようにして、昼間すごく短時間、会うようにしてました。で、1日目は何事もなく過ぎて、2日目ですね、1月7日の午後に、調子が悪くなりまして、熱を測ったところ37度8分。で、その日夕方だったので、発熱外来ですね。大きな病院に行く前に、一段階、そういうところの診断を受けるっていう決まりになってるんですが、そこの、時間に間に合わず、1月の8日になってからですね、1月8日の朝に、その発熱外来を受診しまして、そこで出た、抗原検査の結果っていうのが、線が見えるか見えないか、っていう感じですね。ほとんど、色がついてないけども見えるっていう、結果になりまして、一応 PCR を受けてから最終判断にしようということになって、また別のところで検査をして、で、1月9日ですね、結果が出まして、病院に入院することになりました。で、実際はですね、症状自体は軽くて、入院するほどではなく、自宅があれば自宅隔離でもよかったんですけども、母親一人いるので、移してしまうと意味がないので、隔離をしなければならないと。で、その愛媛県の方ではですね、愛媛県というか四国全体、1ヶ月ぐらいですね、新規のコロナ患者が出ていないという状況だったので、特にですね、ホテルの、療養施設っていうのがなかったんですね。病院に入院するしかなかったという状況です。で、実際病院の中で特に何か、エクモを使ったとか、そんなことは全くなくですね、ただただ熱が下がるのを待ち、だるさが抜けるのを待ち、そして、1月の17日かに、ほぼその時期の最短の入院期間で、退院できるということが決まりまして、良かったなと。で、かつ母親もですね、
PCR も陰性で、その17日で隔離期間が明けることになるんですけども、その日まで、全く症状出ることなく、問題なく過ごしていたので、ここで一見落着かと思ったわけですよ。で、明日もう退院だよっていう電話を16日の夜にして、で、夜寝たわけなんですけど、3時ぐらいですね、夜中の3時に電話が鳴りまして、で、母親の親友の方の電話だったんですね。で、何事かと思って電話出てみたら、母親が出まして、家が焼けたと。そういう連絡だったんですよね。もう何のことやらもう寝ぼけててなんだかわからないけど、とりあえず落ち着かなきゃと思って話を聞いてですね。で、朝ですね。朝まで結局そのまま眠れずに、なんかネットとか見ながら、ニュースとか見ながら、起きてまして、で、朝7時にいつも、病院食のお弁当が出るんですけども、その時に、最後の検温ですよね。あと、脈拍だとか、酸素量とかそういうのを、形式的に取るんですけども、その時の、担当のスタッフの方に、消防署から連絡が入っていると。で、火事だという連絡ももう病院側も知っていて、なるべく早く退院手続きは済ませるように、事務方に伝えてあるよということで、実際は10時ぐらいに退院かなと思ってたんですけど、9時過ぎぐらいだったかなに退院手続きが終わりまして、でそのままもうタクシーを拾って事故現場ですね、火災現場に、行きまして、で現場検証に付き合うと。実際自分は泊まってはないんですけど、実家にどんな家財道具があって何が燃えててとかっていうのを、見て判断するには十分だということで、母親が足が悪いので2階部分なんかはね、その上がって、実際に現場見るっていうのはちょっと難しいということで、普段はもちろんね2階に上がれるんですけど、火災現場っていうのはですね、足元にいろんなものが落ちてまして、灰やら瓦礫やらで、燃えそうなものに水をかけて、床に置いたりとかしてあるので、もう足元がですね、板の間でもぬかるんでるような状態なわけです。布団なんかがあるんで、濡れた布団なんかの上を、母親が歩いて滑って転んで骨でもられたら困るんで、結局自分が全部中を見たという状況でございます。実際発火した原因っていうのは、電気系統からなんですよね。なのでもう予見のしようもなく、で母親がもう気づいた時には火柱が上がっていて天井まで火がいっていたので、本人は消火活動を諦めてなんとか外に出たけども、火元になった部屋にですね、いろんな貴重品とかを身分証明書とか携帯とか、置いていたので、その後が大変でしたね。なかなかいろんな手続きするにも身分証がないとやっぱりいろんなものできないので、まずその身分証の再発行から始めて、いろんなものの再手続きをしたりとか復帰手続きをしたりとか、移転手続きをしたりとか、あと携帯とかもね、まず代替機を、お借りした上で、消防署の証明書が出てから、その保険を適用してもらって、次の機種をいただくというようなんですね。手はずもなかなか、3日4日かかってしまってですね、結構大変な手続きでした。で、仮住まいをですね、市の方から、ご紹介いただいて、そこに入るにあたっても、母が足が悪いけれども、もうその物件は、トイレが和式で使えないと。で、その医療器具の手配とかを今やってるところなんですけども、医療器具が届くまでですね、何日かかかるということで、その間一旦私は東京に戻りまして、東京の方でいろんな書類とかですね、作って手続きをしているところです。で、その合間を縫ってね、今動画を撮っているという状況です。で、おそらくちょっと1週間もしない間にですね、また地元に戻って、
、また仮住まいをね、ちょっと充実させるために、最低限の家電を買ったりとか、もろもろね、カーテンつけたりとか、そういうことをしなきゃいけないなと思ってるんですけども、でしばらくね、東京と地元を行き来しなきゃいけないので、ちょっとね、歌をゆっくり撮って編集してる時間っていうのが取れなさそうです。なのでね、ちょっとね、更新に時間かかるんですけども、ご了承いただければと思います。地元に帰るときに、携帯1個しか持っていなくて、で、そこにですね、YouTube のアカウントを入れてなかったんですよね。なので、その地元から動画を上げるとか、何かメッセージを発するということができなくてですね、ちょっとご心配かけてしまいましたが、次に松山行くときには、携帯の中にも、この YouTube のアカウントも入れますし、パソコンごとね、ノートパソコンなんで持っていこうと思ってますんで、ちょっと歌は取れないですけども、何かしら、ね、ミュージックチャンネルとは言いながら、愛媛県のですね、松山あたりのレポートでもしようかなと思っております。で、自分のね、音楽のルーツになった、場所だとか、もしうまくいけばね、どなたか、ちょっと音楽で関わった方とお話でもできればななんて思っています。実現するかわかんないですけども、愛媛の情報でもあげようかと思ってますので、よろしくお願いします。でね、実際こういう時にね、YouTube がもし収益ができてれば、登録者数1000人以上ですね、できてれば、もうちょっとね、いろいろと動くの楽だったんですけども、保険が降りるまでちょっと大変そうですね。あと今日ちょうど、家の解体費用の見積もりが来たんですけども、思ったより高額で、ちょっとこれは厳しいなっていう状況になっております。ライブでもやってスパチャとかもらえれば少し私になったんでしょうけど、そんなことも全くできる状態でもないので、もし、時々 J ベアのこのチャンネル見てるよって方で、まだチャンネル登録してない方いらっしゃいましたら、ぜひお願いします。少しでも早く1000人到達したいので、なんとかお力を貸していただければと思います。なかなか動画が更新できない状況で、見てくれっていうのも辛いんですけども、過去の作品ね、チャンネル登録して探していただいて、なんか好きな動画があれば、ぜひ何度も見ていただければ嬉しいです。1000人に行った段階ですぐに収益化できるかというとそうではなくて、その段階でですね、過去1年間で4000時間以上の、視聴が必要なんですよね。で4000時間、おそらくこのしばらく更新ができてない、しかも直前がクリスマスソングだったので、クリスマスが終わるとですね、視聴回数がぐんと減ってしまうので、実質聞いていただけるのが11月に上げたものとかになってくるんですよね。それ以前の作品になるので、もしよかったら過去の作品を、次の更新までにですね、ぜひ聞いていただければと思います。こんな情けないね、ご報告になってしまいましたけども、なんとか皆さんのお力を貸していただけないでしょうか。よろしくお願いします。ということで、何にも明るい情報がなくてですね、申し訳ないんですけども、しばらくお待ちいただきたいという動画でございました。ありがとうございます。